まであと1年を切ったラグビーワールドカップ日本大会。試合開催地である神奈川県横浜市では様々なイベントが行われ、一気に盛り上がりを見せています。横浜国際総合競技場では準決勝と決勝を含む7試合が行われ、地元のラグビーファンの期待は大きい。いやもう本当待ちきれないぐらいな感じで、自分が本当に中学生とかの時、本当ラグビーがこんなにメジャーになると思わなくて、もうすごい待ちきれないですね。はい、絶対に行こうって思いました。ああ、もうすごい楽しみで、はい、本当に一緒に迎えたいと思います。楽しみな気持ちと、うん、この後ジャパンが勝ってくれたらなって思ってますけど、日本でできるってこと自体が、自分も参加できるってことがすごくワクワク、今でももう1年後だけど本当にワクワクしてます。で10月27日決勝も行われる横浜国際総合競技場では、ニュージーランド代表とオーストラリア代表による試合が行われる。やっぱりなあ、那覇川に行くとなんかやっぱり迫力が全然違うなと思いました。なんかテレビで見るよりも迫力があってすごいと思います。タックルがすごい強くて、パスが速かったから、それを真似したいです。自分が真似したいなとか、こういう選手いいなって思うって目標にするのはすごいいいと思うんで、やっぱちょっとでも見に来て、やっぱり憧れの選手とか憧れのプレーとかをやっぱ見るといいと思う。世界最強対決が行われた同じ日に、競技場近くのグラウンドには12歳以下のラグビー選手たちが集まっていました。実はこのビッグマッチに合わせて、ニュージーランドとオーストラリアからジュニアチームを招いて、日本のチームとの交流を行うフェスティバルが開催されていたんです。こういうゲームで この日は3カ国のチームによる交流マッチが行われました。紺色のジャージが本場ニュージーランドからやってきたチームです。118年の歴史があり、オールブラックスの選手が2人も育っているそうです。日本の子供たちも全然負けていませんね。ナイストライ。こちらはオーストラリアからやってきたチーム。有名なジュニアチームで、もちろんワラビーズの選手もたくさん出ています。ほとんどの子どもたちが外国チームとの試合が初めて。さあ、どう感じたのかな。オーストラリアとやるのは初めてなので、いい経験。やっぱ他の国の強さを感じて、すごい体が大きかったり、パスをつないできたり、やっぱり憧れのニュージーランドのチームと戦えたのはすごい、いい経験になりました。これは有名な墓じゃないですか。結構様になってますね。試合後の挨拶、これは日本ならではですよね。ワラビーズのビッグマッチの前に、隣のグラウンドで行われたのはニュージーランドとオーストラリアのジュニアチームの試合。12歳以下のチームとはいえ、ラグビー強豪国同士の戦い、楽しみです。
子供たちもどんなプレーをするのか興味津々です。オーストラリアチームがちょっと優勢でしょうか。ラグビー強豪国のジュニア育成について両チームのヘッドコーチに聞いてみました。I'm saying, yeah, our team's been Mark Chubia, and we're from North Canterbury in New Zealand. And our team motto is just to play hard, be yourself, be passionate, keep your head up.And have fun. I think that's the most important thing is to have fun. You know, we've just got to finish the game with a smile on our face and fun, mate. Just fun. Fun's our motto. I think when you're born, your first present you're given to rugby ball, you get a little wee soft teddy bear rugby ball, and you go to bed with that, and then you play rugby every weekend. So if you want to, there's still lots of other sports, but rugby's obviously a very passionate one. And, I guess recruitment-wise, no. You play your representative, provincial competitions and stuff, making your way up towards the All Blacks, and you just earn it. If you're good enough, you get there. If you're not, you don't. There's no recruitment. You know, you don't get paid until you're professional. So, yeah. Oh, absolutely. I think teach the parents how to watch the game and play the game, and it'll happen. Like the kids will become older. It's just a generation thing, I suppose, as it evolves. I think playing as a team, that's probably the most important thing. So we teach the kids to be respectful, and to not just play as individuals. Rugby's the best team sport in the world. So the more you can introduce team play, and always looking for the person next to you, they play better. So that's very much the motto of the team, is to play as a team. Oh, they're very fast. The attitude's fantastic. The kids are very polite, and they're very humble, and they play with a lot of passion. They're very strong. It's a very fast game in Japan, because in Australia we play 15 per side on a big oval. Here you play 9-a-side on a smaller oval, so it's faster, a lot faster style of football, which we've really, really enjoyed playing a sort of different style of football. But their attack and their defence, fantastic in Japan. いろんなことができる。でもいいプレーをした後も、爽快感。フィジカルプレーができる。みんなが気持ちの入ってるプレーができる。どの場面でもやっぱ全員が活躍できる。似合ったポジションが一人一人あってすると思う。みんなで協力してトライを取りに行くときの快感。終わった後にいろんな人と仲良くできたりするのが、ラグビーのいいところだなと。実は今回来日したニュージーランドとオーストラリアの子どもたち、さまざまな日本の文化を体験したんです。まずは日本の学校でのランチ。やはりお箸は使うのが難しいみたいです。おや、これは書道ですか。みんな真剣にやってますよ。戦う球でラグビーだそうです。侍も人気ありますよね。よくできました。最後は自分の作品と記念撮影。茶道体験のようですが、やはり足は崩して座っています。
最後はしっかり正座でお辞儀。これぞ日本文化。これは剣道ですね。もちろんやるのは初めての子ばかりです。打ち込み方はとても迫力があります。女の子もやっちゃいます。すごい迫力。もちろんラグビーもやりました。中学生高校生のチームとの合同練習。さすがにボールを持つと生き生きしてます。So we've done one where it's really amazing. You do the tea ceremony. I think that I'd probably agree with Tom that it was really interesting doing the tea ceremony and sort of, I guess, learning about some of the culture here in Japan. Well, yeah, it's been pretty cool coming over to the school here and learning about what it's like over in Japan, the differences, and no, it's been pretty cool so far. Yeah, I liked the tea in that. That was cool, experiencing something new in Japan. The culture is very different to New Zealand's. I like it. Yeah. 自分たちがその中学の時とかは実際にああやってボールを持って長時間やるっていうことはあんまりないんですけど、やっぱり自分たちでボールを呼んでもらって走ってってやっていくのは珍しいことだし、やっぱり自分からもらいに行くっていう姿勢が大事かなと思います。みんなで楽しくプレーできることがいいと思います。やっぱタックルが決まると気持ちいいと思います。仲間と協力して気持ちいいプレーができるところが好きです。トライ行った時のレッスンとかタックル行った時の爽快さ、日本でワールドカップやるってことがそれ自体がもう結構楽しいです。この日は横浜にあるスポーツクラブのグラウンドで交流マッチとラグビークリニックが行われました。ニュージーランドとオーストラリアの子どもたち、連日の試合ですが元気です。盛り上がってきました。この日もナイスプレーがたくさん見られました。お昼はやっぱりこれですよね。オージービーフ。試合の後のご飯って美味しいですよね。この日は神奈川県内から全てのジュニアチームが参加しました。それにしてもすごい人数ですね。各国の元代表選手によるラグビークリニックも行われました。元女子日本代表の鶴岡恵美選手ですね。こちらはご存知、大野仁志選手です。
最後は元日本代表選手からお礼のパス。ロングパス。私もともとバスケットボールをやってたんですけど、やっぱりラグビーってすごくこう選手同士の距離が近い、密着するものでもあるので、そういう意味ですごくコミュニケーションが深く取れる、で絆とかがもうすごく強い競技だなっていうのがすごく魅力だと思います。私もどうしてもそう教わってきたんですけど、やっぱり日本ってすごくまだスキルというかパスの投げ方とかボールの持ち方っていうようなところから教えていくっていうのはどの競技もやっぱり共通だと思うんですけど、やっぱりそこはその競技の一番楽しいのってやっぱりゲームをしているところだと思うので、なるべくそのゲームに近い形での練習方法とかっていうものを少し増やしてあげた方がいいのかなと。みんなラグビーボールを触ると元気いっぱい動いてくれて、まあ、日本人だけじゃなくて今日はニュージーランドとオーストラリアから来てくれてた子供たちもいたんですけど、言葉の過程もそんなに感じずに思いっきり楽しんでくれたかなと思ってます。日本は、まあ、とてもいい子たちでコーチの言うことをすごくよく聞くんですけど、その中でもニュージーランドとオーストラリアの子供たちは自分たちのプレーの中にさらに独創性を持って、自分たちのやりたいことを思いっきりやってるようなものが見えました。ニュージーランドとオーストラリアから来た子たち、日本の子たちが最初はお互いちょっと遠慮しながらですけども、最後はもう本当に松原さんにお声を出したり、最後握手もしたりして、なんかすごくいい感じで終われたのを見れて本当に嬉しかったですね。みんな本当元気ですよね。で、本当にラグビー楽しそうにしてるっていうのを、いつもその神奈川県内であるラグビースクールだったり、そのラグビーやってる子供たちと触れ合う時にはいつも感じますね。そのラグビーをする環境っていうのは非常にこの神奈川全体が整ってるというのもあると思うんですけども、まあ、そこに尽力いただいている、まあ、協会の方たちとかその地域の人たちに本当に感謝しています。スクールが今一番こうなんですかね、人口が増えてるんじゃないかなと思って、ラグビー人口、まあ、一時でちょっと減ったと言われますけどね、この世代っていうのは増えてますからね、非常にいいことかなと思ってますよ。まあそれこそね、あの子もこの子もラグビーやってるね、いやすごいねってラグビーそんなやってるのって、みんなやっぱりラグビーやってる子優しいねとかね、ワンホールオールワンできてるねとかね、思いやりあるねとかね、そんなこと言ってもらったら嬉しいなと思いますね。でやっぱりね、ワンホールオールワンって今言いましたけど、これ海外であんまり実は言わないんです。もうラグビーと直結してるのは思ってるかもわからないんだけど、これやっぱりね、日本でそうつけたんですよ。すごくこうワンホールオールワンというと、まあ一言で言ったら僕は和だと思うんだけど、和の哲学っていうのはものすごく深くてね、もうグローバルさんならんで本当にはるかに超えてて、こう人と、ね、動物を和していく、大自然とも和していく、で強い力には強い反省が変えるんだけど、それも柔らぎとも読むでしょ、柔らぎの力で受け止めてしていこうっていうね、そういうこうなんか精神を持った、もともと日本人という民族ですから、それをやっぱりこうラグビーの哲学としてね、ワンホールオールフォワンって言って言って年々とこう伝えてる。で世界でもそれだけこうどういうか哲学をしっかり持ってる、その子供のあるいはラグビーというのはないと思うんですよ。で今ある意味でこう日本のスクールのラグビー文化っていうのは世界のトップを走ってんじゃないかなって、そういう意味で本当にそういうふうに思います。はい、林さん曰く世界トップだという日本のラグビースクール、ちょっとその様子を見に行ってみました。神奈川県は全国の中でもラグビースクールが多い県なんです。こんな小さい子からやってるんですね。女の子も多いです。このスクールの6年生チームのキャプテンは実は女の子なんです。厚木ラグビースクールキャプテンの鈴木美智子です。練習時間は
まあ、人数を増やしてそれでラグビー楽しいんだよって言ったりニュージーランドの試合があるよとかあとなんかフェスみたいなのがあるよとかそういう紙を学校に貼ったりしています。ラグビーブームっていうのは一度あってそれをもう一回この、ワールドカップで盛り上げて できれば今よりもプレーする人が2倍、3倍っていうふうに増えてほしいな。たくさんの人がラグビーをやっていただいてでもちろん他のスポーツと兼ね合いでやってもらってもいいですし例えば小学校でやめて、また大人になってから始める高校になってから始めるどういう形でもいいのでラグビーっていうものを人生の中で1度、2度、3度っていうふうに繰り返し体験していただいてもっと身近に感じていただいてこのスポーツの楽しさっていうのを、皆さんに伝えていきたいなというふうに思います。交流フェスティバルの最終日小浜市内でフェアウェルパーティーが行われました。子供たちのラグビー人生本当に始まっていきます。どうか素晴らしい体験を積んでですね、素晴らしい人生の日々になってほしいなって思います。交流しっかりやってますね。オーストラリアの皆さん、ニュージーランドの皆さん、そして関係者の皆さん、今日はありがとうございました。来年のワールドカップの時にまたお会いしたいです。お互いの話にしようとクリスチャンのニュージーランドジャパニーズでしたが、子どもたちにとっては素晴らしい体験になったのではないでしょうか。準決勝、決勝、ここまで来る、そんなトップチームの戦いが面白くないわけがない。素晴らしい感動が生まれることだと思います。子どもたちの笑顔の歓声がいつまでも続き広まっていることを一緒に盛り上げていこうじゃありませんか。ラグビーワールドカップというビッグイベントを通じて次世代の子どもたちに何を残していけるのか、まあ、せっかくワールドカップを見に行く子どもたちもたくさんいると思うので海外の選手のプレーをちょっと真似をしてみたりとかっていうのをしてほしいなと思いますし、まあ、あとはもう何よりも女子の大会もあったりトップリーグもありますのでそういうのに子どもたちも含め皆さん足を運んでいただきたいなと思います。正直その子どもたちにいくらお金が動いたらとかそういうのを見せても何も伝わらないと思いますし本当にすごいインパクトすごかったなっていう雰囲気を感じてもらうのが、まあ、次の世代を担うこの子どもたちに一番大切なことだと思うんで長くその雰囲気を大人の僕たちが作ってあげることが重要だと思うので、選手、サポーター、まあ、ラグビーカーを支えている関わる人間が全てが、いい雰囲気作りをすることが鍵だと思います。どこの神奈川で3決定戦だったり決勝戦も含めて本当にニュージーランド、南アフリカ、イングランド、フランス、ジャパンの人もありますし本当に世界の高校が集まって好カードが組まれているそれをぜひ子どもたちに見てもらってそれをいろいろとワールドカップの後にレガシーを残したいという皆さんにいますけどもその子どもたちが、ね、それを見て自分の将来の目標に向かうそのエネルギーに変えてくれたらそれは本当にレガシーなんじゃないかなと思います。
ダメなところは、いやもう今日みたいなね、あの彼らが本当に楽しんでくれて、この子たちがこうラグビー続けて育ってくれるっていうのがね、あのすごく大事だな。で今日集まってくれた中の子から本当に何人もの日本代表の選手とかね、まあ、ラグビーだけじゃなくてそういうこういろんなあのいい意味でもいろんな選手のヒーローが生まれてくるんじゃないかなって、そういうふうに思いますけど。